多年生総本である。背の低いや柔らかい草で春に穂をつける。渓流の水際に育つ場合が多い。根茎は、ごく短く、根質用を密生する。匍匐茎を出さず、密に集まった株立ちになる。葉は細長く、黄緑色で、艶がない。花は春早くに出る。杉の仲間でも早い方である。葉の間から家茎が伸び出し、 ややしながれる。先端近くに数個のコボが集まって生じる。先端のオスコボは小さくて、卵形、しっかりとした柄の先端につく。その下側には数個のメスコボがつく。メスコボは細長く、細い柄がついて垂荒れ下がる。コボの基部のつとは、短い養生の部分がある。コボは細長く、艶消しの鮮やかな緑で、長く伸びたくちばしがある。臨片は、 黒か主色で、コボより、はるかに短く、その規模を少し覆うのみ。なお、果実が熟するとコボは、簡単に脱落するので、その後の姿は、随分違って見える。名前は、ナルコスガの意味で、コボが細長くてそれが垂れ下がるようにつく様をナルコに、なぞらえたものと言われる。実際には小さいので、それほどらしく見えるわけではない。落葉樹林帯から、 上緑樹林帯にわたって生育地があるが、いずれにせよ、渓流的環境であり、それも水際に生育する、渓流植物である。増水時には水に浸かることも稀ではない。普通は、岩の上、場合によっては、石垣やコンクリートのひび割れにも根を下ろすこともある。普通は山地に生育すると言われるが、良好な渓流があれば、低地にも出現する。日本固有種で、 北海道から九州まで幅広く分布する。同様に渓流沿いの水際に出るものに、ふさな切りすげがあるが、滅多に競合しない。谷川すげも、やや似た環境に出現するが、はるかに大型である。ナルコすげは、クロボすげ節に分類される。この節に含まれる種は、日本に十数種ほどあるが、この種以外は、鉱山や北海道の、 極めて限られた地域に生育するもので、また姿もあまり似ていない。一番似ているのは、北海道日高地方の固有種で、やはり渓流沿いの岩に生えるアポイタヌキランである。生育地である下記の地方公共団体が作成した、レッドデータブックに掲載されている。ありがとうございます。